2023年の東京都では、スギ花粉の飛散が前年より3日早く、3月初頭の累計飛散数は昨年同時期の約5倍に達している。花粉が原因での交通事故が複数報告されており、花粉症の対策として、車内のエアコンを内気循環にし、こまめに車内を水拭きすることが推奨されている。また、抗ヒスタミン薬を服用することで花粉症を抑えることができるが、副作用があるため、医師の処方に従う必要がある。愛媛県今治市では、くしゃみが原因の追突事故でドライバーに有罪判決が下されており、花粉の影響による運転には注意が必要である。